どうも、こんばんは、エヌブです。今回は、東京グール、ダークウォー。クエストをするわけでもなく、ガチャを引くわけでもなく、石が3851個ね、溜まって、20連近く VIP ガチャを引けるんですけど、今回は、今言った通り、ガチャではありません。石の使い方に関する、アドバイス、こっちの方がいいよ、みたいなのがちょっとあるんで、紹介していきたいと思います。前回の動画でも言った通り、配信した時に、すごいダークオーについて教えてくれる外国の方が、いて、こうやって石を使えよとか、ガチャを引くな、みたいな感じのことを、すげえ教えてもらったんですよね。で、そのガチャ引くなって教えてもらったんですけど、じゃあ石はどこに使うのかというとですね、この上にいっぱいアイコンありますね。カードとかアニバーサリーとか、チェックインとか、フェイスブックとかありますけど、このアニバーサリーを押してもらうと、ログインボーナスであったりとか、ショップがいっぱい出てくるんですよ。で、この左のとこをこうやってスライドしてあげて、スペシャルストアっていうのが見えますね。この下から3番目のスペシャルストア。これをタップして、いただくと、石は結構かかるんですけど、SSR は確定で手に入ったり、VIP の10連がですね、本来なら2050個だったかな、かかるやつが、チケットになるんですけど、10連がですね、もう半額以下の1000ダイヤで、買えるといったショップがですね、お得なショップ、スペシャルストアっていうショップが、現れます。はい。でですね、外国の方がおすすめするのが、4500個で交換できる、これですね。バリュアブルパックってやつ。はい。篠原さんが、交換できるやつです。僕まだ交換できないんですけど、この、篠原、新田プロトの篠原さんがですね、ピースが380個、もらえるんですよ。石4500個で。で、この380っていう数字なんですけど、SSR を開放するにあたって、ガチャを引いてですね、その SSR のピースが80個出ればいいんですけど、出ない場合は12個とか、細かくですね、配布というかガチャで引かれたりして、ピースだけ手に入って、キャラは解放されないみたいな感じがあると思うんですけど、これは4500個払えば確実に、篠原さんを解放できて、なおかつ5凸までいけるそうです。聞いた話だと5凸、まで重ねられるそうです。ありましたよね。インボケでも、なんでしょうね。有名どころで言うと FGO でもそうですけど。同じキャラを重ねて、どんどんステータスが上がるというか、必殺技が上がるみたいな。そんな感じで5凸できるっぽいです。で、僕もうちょっとで手に入れれるんですけど、明後日ぐらいかな。石の、この増え具合で言うと、明後日ぐらいには手に入るんですけど、期限がですね、18日までなんですよ。はい。月曜日までですかね。このゲームの時間、なんで、日本時間でちょっとよくわかんないですけど、大体あと5日ぐらい、しか時間がありません。なんで、石をね、どうしようか、今まだ使ってない人向けのアドバイスになります。あとは課金ができる人へのアドバイスになります。で、この篠原さん、強い強いって外国の方はめちゃくちゃ勧めてくるんですけど、僕持ってないんでわからないんですね。で、リスナーの方がですね、こんな感じですよみたいな感じで、僕に DM で、このプレイ動画を送ってくれたんで、まずはそちらをどうぞ。Let me have the black dog, sir. I've got a bone to pick with her. めちゃめちゃ強ない？やばない？これマジで。ボスもさ、一瞬で倒しちゃったりさ、火力がえげつないさ、ぐらい出てるよね。3000とか4000とか出ちゃってるし、スキルのさ、なんていうの、ローテーションがめちゃくちゃ速く、リサの方が言うには、まだはっきりとはしてないんだけど、敵を倒したら、このスキルを使って敵を倒したら、そのスキルのクールダウンみたいなのがあるよね。1回使ったら5秒使えないとか10秒使えないみたいなのあると思うんですけど、それが敵を倒せば一瞬で回復してるように、ような感じらしいです。めちゃくちゃ強い。これ多分、
こう篠原さんをごと通してるからっていうのもあるんでしょうけど、もうこれはかなり強いです。なんで、まあ、4500個持ってて、まあ、ガチャ回しても確実に自分の欲しいキャラが手に入るとは限らないじゃないですか。ムカデが欲しいけど、まあ、4500個で20回回してもムカデ出る確率は、まあ低いわけじゃないですか。ムカデとか店長とか欲しいキャラいっぱいあると思うんですけど、まあそういった時に、まあ、篠原さんをここで確実に交換して、チームの戦力をガッと一気に上げて、まあ、なんていうんですかね、ストーリーとか、いろいろ進めて、そっちの方で効率よくまたね、篠原さんを交換した石分効率よく稼いでいくみたいな、そういう考え方もあるんじゃないかなと思います。僕も一応、交換予定ではいます。なんか、VIP ガチャに、なんか新しいキャラが追加されたりしない限り、僕は一応篠原さんを交換予定でいます。はい。ということで、今回ですね、まあ、耳寄りな情報というか、もうこれはかなりおすすめなんで、もう僕からしてもおすすめなんで、外国の方がもうこんなにプッシュしてくる理由がね、このリスナーの方が送ってくれた動画で、俺は理解できた。うん。正直、迷ってたんだよ。これ、ガチャ動画2回出した方がなんか、楽しいんじゃないかなとか思ってたりしたんですけど、これは篠原さんを交換した方がいいなっていうのは、個人的にも、確信づきましたね。はい。ということで、今回は、石の使い方、まあ僕からのおすすめというよりかはですね、もうダークを、リリース当時からずっとやり込んでる外国のプレイヤーからの、日本プレイヤーに、対するですね、なんていうアドバイスというか、助言みたいなものの紹介でした。はい、ということで、皆さんダークをプレイされてますでしょうか。もう俺楽しくてこれもう毎日毎日もう家でタブレットに入れてやるぐらいだったのが、もうこれなんて言うんだろう、ユーザー同期できるから iPhone だと、もう iPad でやってたのをもう あのなんて言うんですかね、iPhone の中にも入れてもう同期させても、仕事中って言うとちょっとあれだけど、会社でも普通にスタミナ消費したりアリーナ回したりしてますね。うん、普通に楽しいこのゲームということで、お疲れ様でした。また次回の実況動画でお会いしましょう。